敢来开幕呢？はい、私たちの海外戦略は以前より計画をしておりました。我们的海外战略呢，其实在很久以前已经在筹备中。今回は残念ながらコロナの中での開店となりましたが、一方でコロナであるからこそ日本の商品を台湾の皆様にご提供して、台湾の皆様がより豊かに健康になるような形になれば、私としても幸いでございます。只是这次呢，很遗憾就是能够跟与疫情重叠的在这个时间点，但是我们非常的荣幸能够通过我们公司带过很多日本的商品提供给台湾的顾客。